回アバランチへの制裁が決まった。誘導工作を開始する。上の連中は何考えてんだろうな。反乱分子は徹底的に叩く。うちは昔からそうしてきた。全部潰れちまうぞ。今さら善人ぶるなよ。ちょっ、ただの巡回だろ。行こう、七番街へ。まるで迷路だな。通称列車墓場、ジャンクパーツの宝庫。あそこに見えてる車両倉庫の向こうが七番街のはずだよ。明かりのついている場所を通っていこう。明かり、明かり、あれだな。人、全然いないね。普段は誰も近寄らないの。モンスターだけじゃなくて怖い噂もあるし。噂？列車墓場にはお化けが出るって。夜の列車墓場に迷い込むと二度と戻ってこられなくなるんだって。はあ、お化け。子供騙しだって思うよ、私も。でも早く抜けよう。時間じゃない。じゃあ、そこ
大丈夫か？こっちはなんとか。うん、平気。見て。調子に乗るな。こっちにおいで。私たち呼ばれてる？ここが車両倉庫か。これってうん、行ってみよう。え、でも大丈夫、凄腕のボディーガードいるからね。お化けは専門外だ。そんなこと言わないで、なんとかして。分かったから離れてくれ。見つけた。ねえ、ちょっとお話しよ。こいつはモンスターだ。そうだけど、何？あ、無事か？うん、ありがとうクラウド。別のルートを探すしかないな。やられなし。終わらせる。ただじゃ済まないから。はいはーい。いや、落ちて。
車は7番街プラム経由列車墓場行きです。ご乗車にご注意ください。上か。電源が落ちている。これもいたずらかな。電源どこかで操作してる？
リファ。遊びに付き合う暇はない。終わらせる。何の話だ。戻ってクレーンを動かそう。
車墓場に迷い込むと二度と戻ってこられない。か、捕まってたら危なかったのかな。捕まってるのはあの子たちかも。その話はもう帰れない原因、それだったら行ってみよう。連れて行かれた子はね、ずーっと列車墓場をさまようんだって。危ないからティファも絶対に近づいちゃダメだよ。うん、わかった。それでね、昨日はベティがね、お父さんと、父ちゃん遅いね。今日は帰ってこれないかも。マリー、あのね、早く七番街に帰らないと。平気か？うん、さあ行こう。